死んだ後はどうなりますか？私たちが死んだら全てが終わるという人もいます。私たちは存在をやめます。しかし、それは真実ではありません。私たちが死んだ後も人生があり、私たちは死んだ後もまだ存在します。私たちの体は死にますが、私たちの魂と霊は生き続けます。私たちの死後の魂の行き先は2つあります。目的地を選択してください。最初の目的地は偽善にとっての天国です。2つ目は悪にとっての地獄です。聖書によれば、イエスをあなたの神、救い主として信じるなら、あなたは天の楽園でイエスと一緒に住むことになります。十字架のゆえである泥棒がイエスを信じて救われました。彼は言いました。思いよ、あなたの御国に来られたら私を思い出してください。イエスは誠にあなたに言いますが、今日あなたは私と一緒に楽園にいるでしょう。と答えられました。ルカ 23:43。その人はキリストと共に天の楽園にいます。しかし、もう一人のことはイエスをあざけれ、あなたはキリストではないのですかと言いました。あなた自身と私たちを救ってください。その男はイエスを信じなかったため、死んだ後すぐに地獄に行きました。天国で神と共に暮らしたいなら、今日イエスをあなたの思いやり、救い主として受け入れてください。